カルノータは、スペイン、ガリシア州、アコルーニャ県の自治体、コマルカで、ムーロスに属する。ガリシア統計局によると、2011年の人口は4834人となっている。ガリシア語話者の自治体人口に占める割合は99.33%。カルノータは、北は、ドュンブリーアと、北東は、マサリコスと、南は、ムーロスの各自治体と接する。 西は大西洋に面している。カルノータはムーロス司法管轄区に属す。住民は後の教区の51の地区に居住する。自治体市長はガリシア民族主義ブロックのラモンのセーダ・カーマーニョ。自治体表議員はガリシア国民党。5、ガリシア民族主義ブロック。4、ガリシア社会党。2となっている。カルノータは5つの教区に分けられる。ありがとうございます。